今回は新潟県の佐渡島にあります佐渡歴史伝説館に入っていきます。佐渡島はその昔流刑地とされた島でした。流刑地というのは罪を犯した人が島流しとして流されるところ。島流し、流罪は死刑に次ぐ重罪であり、その実情は多くの罪人にとって死罪の方がまだマシと言えるほど過酷な環境だったようです。ここ佐渡歴史伝説館では流刑地の歴史や伝説をハイテクロボットにより再現しています。よかったらサブチャンネルの登録、ツイッター、インスタのフォローをお願いします。佐渡歴史伝説館へようこそいらっしゃいました。佐渡は古来都との往来もあり、遺跡もたくさんあります。また悲しい流人の歴史を語る伝承も少なくありません。流人の中でも順徳院は在当22年、都へ思いを馳せながらもついに46歳でこの地で亡くなられました。佐渡の廃所で襲いかかる苦難に耐えられて、末法の乱世を救うべく法華経の精神を貫かれた日蓮聖人様、そして類いまれな幽玄美の体現者で我が国の能楽の祖といわれる世阿弥も佐渡へ流されておりました。いにしえから佐渡の人々は人情純朴で、外来の貴賤、老若の人々をもすべて家族のように愛し親しみ、流人に対しても隔てのない態度で遇してきました。この地で語り継がれてきた歴史や伝説には佐渡の人々の温かい血が通っております。京なまり、ありて懐かし佐渡言葉、その言葉ゆえ君を忘れず。極めようとした観世元清は72歳の高齢で佐渡へ流されてまいりました。
かんすうん俺やめられんのさとの酒はうまいのうんうまい朝ももうすぐ起きるじゃろさとは酒もうまいし魚もうまいバカまでばあさんやばあさん起きんかいお客さんが見えたちゅうのに居眠りばっかりしててしょうがねえほらばあさんやおおこりゃまついうとうとしてもったじいさんお客さんにちゃんと挨拶したかのこのじいさんはわしの連れでの昔はちっと色男だったんじゃがこの頃は飲んでばっかりで恥ずかしいってのなあ言っとんだばあさんおらなんかいるのんべがほらそこにいるでねえかふりふりふりそんなことよりばあさんお客さんは佐藤の昔話を聞きに来たんじゃろああそうじゃったそうじゃった佐藤はの昔話も伝説もたくさんあるんじゃわしのようなバラちゅうの小せい自分に聞いた話をここにしんしん言うてかせてきたもんださのじいさんそうじゃの長い間伝わった昔話もそのうち言うてかせるものがおらんようになるもんらしいほんに寂しいこったんさほなみんなよう知ってなさる佐渡の伝説を聞いてもらおうかのほんに伝説は心のふるさとじゃそうそうふるさとといえばのそこの父ちゃんあんたのふるさとは母ちゃんのふるさとは父ちゃんじゃ多少お互いまして仲よう暮らしてくらしゃませはたらくさけにどうでも嫁にしてくれ言うて姉さんが来たと覗いてくれんなよ言うて旗を折っていたと蕎麦屋をやらせ大繁盛させたちゅうことでの